どうもお久しぶりです。ネクスト号です。はい。久しぶりの YouTube でちょっと緊張してるネクスト号です。今日の動画はタイトルの通り、障害者の両親から生まれた、僕の本音ということで、このことに関しては、以前にブログ、僕がやってるブログで、以前3ヶ月前ぐらいかな、に書いて、記事にしてというか、日記みたいな感じで書いて、結構反響があって、うん、それこそ知り合いとか身近な友達からは、俺がそういう、生い立ちとかを知らなかったというか、なんだろうな、そういう感じの生い立ちなんだ、みたいな、いろいろ、インスタの DM とかで、メッセージくれたり、ブログ読んでくれたりして、結構、それこそアクセス数、ブログに対してのアクセス数とかが結構あって、今回、それを、今回は、ブログ、ブログの記事を、詳しくというかね、なんだろう、ブログに書いたことを僕自身で動画に撮って、喋ろうかなと思ってます。はい。で、えまず僕自身の簡単な自己紹介すると、今は後から話すことになると思うんだけど、今は実家というか父親の方の祖母の家に居候というか、出戻りというか、帰ってきてます。で、帰ってきて、1年半がもうすぐ経とうとしてます。はい。で、僕は今会社員で、会社員で、休みの日とかは音楽作ったり、楽曲、自分で歌って、それを、売ったりして、うん、ます。音楽が趣味とか、あとアウトドアが趣味な。で、あとは、飲食店を昔経営してたりしました。はい。で、本題に入ります。今パソコン、その記事を見ながら喋ってるから、ちょっと目線が合わないかもしれないけど、そのカメラ目線が、ちょっとパソコン見ながら喋りますね。まずは、障害者の両親から生まれた僕の本音ということで、この本題に入る前に、僕の生まれてから18歳まで、0歳から18歳までの簡単な、歴史というか歴史をちょっと言いますね。まず僕は、今現在30歳です。はい。30歳で、まずは0歳から1歳まで母方の実家にて、母方の祖母と母方の兄弟たちと一緒に生活してました。で、その時は僕の両親は結婚してません。うん。結婚、入籍とかはしてなくて僕が生まれたみたいな。で、なので母子家庭、その母方の方の、籍に入って生活してました。で、その後1歳から3歳まで乳児院
ってところで生活をしました。まあ、乳児院知ってる方は知ってると思うんだけど、まあ、いろいろ理由があって、まあ、赤ちゃんが基本メインの施設みたいな、一時預かり所みたいな感じのところです。はい。で、3歳から9歳まで、これは A としましょう。A 児童養護施設。アルファベットの A ね。A 児童養護施設で生活してました。3歳から9歳まで。乳児院は3歳までしか、いることができないんで、3歳になったら、もっと大きな子たちだけです。たちが生活しているところに、移動しました。はい。で、で、その時に、まあ、3歳から9歳まで A 児童養護施設で生活してる時は、土日とか連休とか、まあ、例えばお盆とか正月は、たまに実家に帰省したりね、してました。まあ、後で話すんだけど、みんなが気になるところは、なんで僕が児童養護施設とか乳児院に行くことになったのかっていうのを、まあ、後からちょっとおいおい話すつもりなんだけど、まあ、その児童養護施設で生活してた時まあ、実家に帰省したり、あとはね、週末、まあ、土日とかは、母親が、おもちゃ持ってきたり、おやつ、お菓子、まあ、駄菓子持ってきたりして、まあ、なんだろ2時間ぐらい、個室で母親と一緒に過ごす時間みたいなのを、児童養護施設側が設けてくれてましたね。あとは、母親以外に、僕、里親さん、まあ、これ、一つ目の里親さん、まあ、後で話すんだけど、一つ目の里親さんも僕、もうお世話になってて、その、里親さんのところにも、週末、大体ね、週末は、里親さんのところに行ってた。まあ、一泊二日みたいな、感じで、里親さん。まあ、里親さんのことを知らない人、里親さんってなんだって思う人は、気になる方は調べてください。はい。里親さんのところでもお泊まりしたりしてました。で、9歳から10歳まで、今、9歳から10歳まで、その里親さんのところで、1年間ぐらいかな、生活してました。なんで、児童養護施設を出て里親さんのところに行ったかというと、僕が、里親さんのところがいいってずっと言ってて、言うこと聞かなかったんですよ、一時期。だから、とりあえず、まあ、里親さんのところに行くことになりまして、10歳までですね。まあ、大体小3ぐらいかな。小3ぐらいの時に里親さんのところかな。小2、小3ぐらいの時。で、その後に、そして、10歳から11歳まで、母親の家に移りました。これまたちょっとね、いろいろあってね、里親さんのところでも、まあ僕がね、その時、なんだろうな、反抗期というか、まあこれも後でね、話すんだけど、なんで僕がいろいろわがままを言ったかっていうのを話すんだけど、その10歳から11歳までは、母親のところに戻りました。まあ帰りました。実験的にね、先生たちも、その担当の役所の先生たちも心配してて、俺が、実家に帰ることを、食っていけるかとか、まあいろいろあってね。で、
これはね、俺が、まあ、実家に帰りたいって、わがままを言ったから、まあ、それも、わがままが通って、実家に帰ることになったんだけど、11歳から13歳半、また、その施設にお世話になることになります。これもね、実家でね、いろいろあって、まあ、俺のわがままだったり、なんだろうな、いろいろ、察してください。あって、まあ、後から話します。詳しくはね。今ちょっとざっくり経歴というか、歴を言ってるだけなんで。で、その後に、まあ、児童相談所で一時保護っていう形で、まあ、結構その時長かったな。半年ぐらい児童相談所で生活してました。児童相談所っていうのはそんなに長く入れないところで、だいたい長い人でも2ヶ月ぐらいで、次行く。で、児童相談所っていうのは、次行く場所とか、進路を決めるための一時保護の場所で、まあ、児童養護施設とは違うところで、児童養護施設っていうのは、まあ、ある程度長く入れる18歳まで。3歳から18歳まで。まあ、下手したら今は多分大学、まあ、優秀な子供だったら、その推薦とかね、大学にまで、まあ、例えば卒業するまで、児童養護施設で生活することができる。だけど、そういう感じで、児童相談所で、とりあえず半年ぐらい過ごして、その後、まあ、小4ぐらいの時に、まあ、次の進路が決まって、またね、一番最初の、3歳から、9歳までいた児童養護施設に再び戻ります。はい。戻ります。で、戻るんだけど、1年半後にまた、俺のわがままが出て、また実家に帰りたいって言ったんだけど、まあ、すぐには実家に帰れなくて、まあ、過去に実家に実験的に帰った時に、まあいろいろあったから、先生たちも心配して、その時はすんなりは帰れなかった。で、13歳半から13歳まで。まあこれも半年結構児童相談所で過ごす割合が多かった。多分俺ぐらいじゃないんかな。この半年ぐらい、まあ、過ごす子供は。みんなほんとさっきも言ったように2ヶ月ぐらいで次の進路が決まるんだけど、俺の場合は結構ね、先生たちも戸惑ってたと思うから、で、その後に、とりあえず半年後ぐらいに実家に帰ることになりました。まあ、小6から中1ぐらいの時に実家に帰ることになりました。はい。で、帰ったのはいいんだけど、またねまた、俺のわがままがここで出てしまいます。はい。で、中1の夏休み前ぐらいかな。に、また俺が、その時はその小さい頃のわがままとは違って、母に対して、まあ小さい頃は母に対してとかじゃなくて、なんか、まあ後で話すんだけど、まあ中1の夏休み前に、俺が母と喧嘩したというか、まあ一方的に俺が嫌いって言って、で、役所の人に手紙出して、もう母が嫌いだから、一緒に住みたくないですと。で、その役所の、まあケースワーカーの人も、まあずっと心配してて、なんかあったら、何でもいいから手紙だに電話してって名刺もらってたから、それに手紙を送って、その住所にね。そしたらすぐに、折り返しの返事が来て、
折り返しの電話が来て、一旦児童相談所にまた再び戻りました。はい。それが、中1の夏休み入ってから、冬休み前までまた児童相談所にずっといてて、次の進路決めるためにね。で、次は、進路は決まったんだけど、県内、同じ県内は県内の場所なんだけど、結構ね、地元から離れて、地元というか僕が生まれたね、地域から相当遠い場所、児童養護施設の名前は伏せるんだけど、結構ね、熊本寄りの、僕がもともと生まれた場所は北九州市上の方なんだけど、その、中学生から高校生まで住んでたところは、大牟田とか柳川、大川、筑後、下の方で中高は生活を送ることになります。これからね、それからは。で、だから、児童養護施設、また違う児童養護施設で生活することになって、で、そっから中学2年生前に、その児童養護施設、その筑後の方の児童養護施設で生活するようになって、そっから高校1年の夏休みかな、これはがっつり反抗期。もう暴れまくって施設で。とか高校で結構喧嘩というよりも、なんかガチで反抗、ヤンキーとかじゃなくて、ガチでやばいやつかな。どっちかというとね。で、暴れまくって、先生に対してだったり、一緒に生活してる子供たちに対してだったり、言うこと聞かなくて、俺が。で、これは、強制的に児童相談所に行かされました。大体、多分ね。俺がずっと出たい、なんか、強制的に多分行かされたと思う。なんか先生がね、とある日、高校行くじゃん。高校1時間目ぐらいに、なんか、担任の先生が、ちょっと、俺来い、みたいな。呼ばれて、授業中で、なんすかみたいな。そしたら施設の先生が、なんか迎えに来てるみたいな。で、お前何したんかみたいな担任の先生から言われて、なんか、お前なんか児童相談所に行くらしいや、みたいな。言われて、みたいな。で、いきなり聞かされたから、行きたくねみたいな。で、多分その前の日に暴れてるからね、施設の中で、なんか、いろいろ、暴れた理由もね、門限というか、その施設でもなんか鍵閉められてたからさ、夜遅くに帰った俺も悪いんだけど、もうね、なんか、反抗期真っ盛りだったから、なんか鍵閉められたことに腹立って、金属バット持って、もうバンバン、玄関を、ほぼほぼ壊して、で、その時に、施設の先生から、お前明日、迎えに行くけん、なんか、お前児童相談所に送るけのみたいな。ほぼほぼ、ちょっと冗談だと思ってたけど、ガチで迎えに来て、で、俺それ、行くのが嫌だったから、もうチャリで、裏道から高校のね、駐輪場から、で、駐車場と駐輪場を離れてたから、バタバタね、逃げて、担任の先生とか、施設の先生が車で迎えに来てたんだけど、逃げて、
逃げたのはいいけど、結局捕まって、結局児童相談所に送られました。で、児童相談所に行って、その時、高校生だったから、お前どうするんかみたいな。学校を辞めるのか、続けるのかっていう話になって、続けるにしても、高校を続けるにしても、今いる児童養護施設ではもうなんか生活がさせたくないみたいな。もう先生たちも手が負えみたいな言われて、で、そんなこんなで、一回、半年、一回、児童相談所に送られて、その後に、高1の夏休み明けぐらい、高1の冬ぐらい、高1の秋らへんから、なんかほんとこれ特例だけど、児童相談所から、とりあえずは高校に通ってて、次の住む場所を決めるまでの間ね。で、冬ぐらいまでかな。1月ぐらいまで、高校に児童相談所から通ってて、本当はね、誰も経験したことがなく、誰もそんなんやったことなくて、本当特例で児童相談所から、とりあえずは高校に通ってて、で、その後に、高校2の1月ぐらいの、1月の月末に、引き取ってくれるみたいな里親さんが現れて、また、小さい頃の里親さんとは別の里親さんが、里親になりたいって言って、申し出てくれて、で、その里親さんに行ったんだけど、半年くらいかな。で、その里親さんとも、今は仲良くして、大人になった今は仲良くしてるんだけど、高校生の時はね、喧嘩して、結局はまた、最終的にはもう高校もう辞めたんだけどね、高校2年生の時に中退して、自主退学して、で、その里親さんを出ることになって、その後にもう実家に帰って17歳の夏休み以降は実家に母方の家に帰って、家に帰って、現場仕事をしだすことになります。はい。で、しだして、後からちょっと後からまたこれも話すんだけど、その時に、その母方の家に最終的に戻った時に、その役所の人が、父親を見つけようと思って、父親の方の家庭を、父親を見つけるぞ、みたいな感じになって、どういったことかで言うと、最初話した通り、最初に言った、小さい頃はほら、母方の母子家庭として育ってて、俺自身も、父親とかいる、俺が父親はもういないもんだと思ってて、だけど、高校を中退した時に、退学した時に、実家に戻った時に、役所の人が、福祉の人が、お前父親、仲良かったからちょっとこんな言い方されたんだけど、お前も父親いるなんか母親と俺とその担当者、福祉の担当者で、一回話して、福祉の人が母親に、父親はどこにおるんかみたいな。
どこにおるみたいな。で、それで探した結果、本当にいて、父親がね。で、父親の方の母親、まあ、俺から言わせれば、今住んでるこの家が、その父親の方の母親のおばあちゃん家。まあ、俺からすればね、おばあちゃん。で、ここに引き取られて、まあ、引き取られた理由も、ここの母親の家に、まあ、当時は高校中退して、まだ17歳未成年だったから、福祉の人も心配してて、現場仕事は出てるんだけど、なんだろうな、いろいろ面でね、心配してて、特に経済面で。で、その時に、直後に、今の住んでるおばあちゃん家、父親の方のおばあちゃん家が見つかって、ここに引き取られることになります。で、その理由は、ここの父親の方の祖母の方が、経済的に安定してるし、なんかちゃんとした家庭だから、引き取られて、その後にね、ここの今住んでるところのばあちゃんに、その高校をまた生き直させてくれて、まあ編入。だから、まあ通信制でまた、こう、行かせれるように、通信制でまた入学できるようにお金とか出してくれて、高校2年生から編入っていう形で通信制行き直して、まあ2年遅れ、普通で言えばね。2年遅れでまた高校に行き始めて、2年遅れで卒業しました。で、高卒の、資格取って、あとはまあ、普通に社会人としてここを拠点にしながら働き始めることになります。はい。で、まあ、今からですね、本題は。まあ、今言った通りね、とにかくね、あっちこっち行ってます。まあ、いろいろわがままとかね。で、今言ったちょっとね、複雑なんだけど、俺のこの歴史っていうのは複雑で、なんでこんなにわがままを言ったかというと、まあ、それがね、俺のね、障害者の両親から生まれた俺の本音だったから。っていうことで、まあ、本当にね、まあ、俺の本音は何なのかっていうのを、まあ、もう正直に言うと、劣等感がね、半端なかって、その、施設で一緒に暮らす子供たちとか、その子供たちの家族とか、週末とかね、まあ、さっきの俺と同じく、週末とかね、他の子たちも家族が来るわけよ。とか、まあ、それこそ小学校に通ってて、その家族と運動会とかね、の時に普通の一般家庭を見たりして、その母親とか父親がいてとか見たりして、なんかもう劣等感を感じまくっても小さい頃から小3ぐらいの時かな。それまで小3になる以前は、そんな劣等感とかなかったんだけど、まあ小3の時に、まあ一回家に帰った時に、まあ今から本題ね、実家に帰った時に、その、母親の方の障害者手帳を見つけてしまって、うわーみたいな。見つけて、障害者手帳を見つけて、なんか、障害者やんみたいな。で、小学3年生って、ほら、障害者に対して知識もないじゃん。だから、なんかこう、障害者っていう、なんか普通の人とは違うのやんみたいな。どっちかというと、ほら、障害者の方が劣ってるみたいな。めちゃめちゃ劣ってる部類に見るわけじゃん。その小学3年生のから見た、
今はそんなないけど、当時の俺は、ちょっとね、こう、衰えて見えてか、母親がね。で、それで劣等感感じて、父親もおらんし、うん。小さい頃は父親の存在は知らなかったから、で、まあ、いろいろ、こう、俺には父親がいない。で、俺の家は貧乏だから児童養護施設にいるみたいな。うん。で、俺の母は障害者だって思ったり、で、この劣等感がね、その、今のこのおばあちゃん家に行くまで、おばあちゃん、父親の方のおばあちゃんが見つかるまでは、めちゃめちゃね、劣等感を感じまくって、18、17、18まで。劣等感の塊で、子供時代は送ってて、うん。で、俺の両親は、どういった障害者かって言ったら、で、えっ、とね、父親の方は、知的障害と発達障害を合わせた障害で、中度の障害者です。で、なんか、社会人になってから、その障害があることが分かって、だから高校とか、その、なんだろなんだろう、28、9までは普通に働けて、普通の、障害者枠とかじゃなくて、普通の一般枠で、こう、働いてたらしくて、うん。で、それこそ高校の時代の、皆勤賞、なんか出席、なんか全クリしたみたいな、皆勤賞の症状を持ってて、なんか、今と全然違うな、みたいな。なんか、持ってて今と全然違うな、みたいな感じで思ったり。で、母親は、知的障害の軽度。まあ、それほど中度までは重くない障害。で、だから母の場合は父に比べて、福祉とかの援助とかがそんなに受けれなくて、ほぼ一般の方と一緒の扱いなんで、まあ後から話すけど、まあ、で、母の学歴は俺は知りません。一切。うん。そういう話もしたことないから。で、一応ね、両親とも今は働いてる障害者枠でね。で、母親は一般企業の障害者枠。で、父親は、その社会福祉が、運営する作業所とかで働いてるって聞かされてます。俺あんまり詳しくね、聞いてないというかね。まあ、知りません。はい。で、父と母の出会いは、同じ職場の同僚から始まったって父から聞いて、で、今はね、もう別々で暮らしてます、みんな。俺は今父親の方のまあ、ばあちゃんの方の家で過ごして、でも父親はその作業所、福祉が運営してるそのグループホームに今住んでます。で、母親はさっきも言ったように軽度の障害者なんで、ほんと一般の方と同じで、もう今一人暮らししてます。うん。で、普通に会社に行って、まあ一応障害者枠なんだから、まあちょっとこう、多分時間が短いのか、こう、簡単な作業をやってます。その一般企業でね。うん。です。で、僕は、まあ、
今からちょうど2年前ぐらいかな、に自分が経営してた会社を閉業して、潰れて、今ここにまた戻ってきて、その店を経営してた頃は一人暮らしをしてて、でも今は店がなくなったからこっちに、また実家に戻ってきて、もうすぐで2年、1年半ぐらい経とうとしてます。で、両親は仲良くなれば会話ができます。今は普通に会話はできるんだけど、特に父親の方はね、俺の存在は知ってたみたいなんだけど、実際にお互いね、父親の方も俺も、初対会った時が、俺はもう17歳の時に、初めて父親の存在を知ったんで、こっちのね、父親の方の家庭の存在を知ったんで、ちょっとやっぱ、向こうの、俺の父はちょっとね、発達障害とか、知的障害とかがあったんで、ちょっとなんか喧嘩チックになってたりしてて、最初はね。でも今はもう、普通に話せるようになって。なんかね、やっぱ、こう、で、あとはね、で、今はね、別々に暮らしてるから、あんまり俺、大人に20歳超えてからは、あんまりね、それこそ店やってたり、ずっと仕事してるから、基本なんか話す暇とかがない。暇とか遊んだりするから、いろいろね、趣味とかで、基本あんまり家にいないから、家にいなかったし、から、それこそなんだろう、両親が障害者だから、話がね、一言で言ったらあんまり噛み合わない。それで昔はさっきも言ったように喧嘩したりしたこともあって、噛み合わないっていうのは、なんだろうな、もう、父親の方は特に、多分、小5年ぐらいの、その知能で止まってるから、俺がなんかこう、ちょっとしたことを言ったら、ちょっとね、変な風に捉えてて、今はそんなことないけど、昔はね、話が噛み合わなくて、なんかすぐ、なんか、言い返されたり、してて、今はそんなこと、打ち解けあったけど、で、だけど、父親も母親も俺のことは息子として、ちゃんと認知してもらってます。昔は、初対面の時はね、なんかいろいろ、なんか、産まなきゃよかったとかね、言って言われたんだけど、それもなんか障害の一部で、そんな感じで、大人になってからは、俺自身はもう、なんか別の、もう赤の他人じゃないけど、本当友達みたいな関係立ち位置。ですね。親というか、友達みたいな感じで接してます。お互いね。そっちの方が楽です。はい。みんなも多分そうだと思うんだけどね、もう大人になったらさ、もうそれぞれの人生があるし、自由に選択できるからさ、子供時代はさ、仕方ない、子供時代はどうしようもできんじゃん。もう自分の生まれた場所とか、その運命とか、でも、多分20歳以降超えたらもう、大体もうみんな自分で選択できるし、だから俺飲食店経営とかしてて、失敗したんだけど、
そういうのもできたし、音楽とか今やってて、昔からやっててね。いろいろこう、ライブとかギャラとかもらったり、企業さんと仕事したりしてる、してる、してたりするんだけど、そういう経験は、ももう親は関係ないじゃん、もうそれは。だからもう、そんな感じで、大人になった今はもう別に、ほんとさっきみたいに、友達みたいな感じで接してます。もう、俺、関係ないからね、もう大人になったらもうそれぞれ選択できるんで、自分で。はい。ということで、で、多分みんな気になってるのは、俺自身障害があるのかないのかっていうのを、その今までの話の流れで言うと多分気になると思うんだけど、俺は障害はない。一言で言うとないと思う。今はね。だけど、なんだろうな。性格とかが似てる。ちょっと悪いところの性格がめっちゃ似てる。どうなんかな。まだ、考え込みすぎたり、ちょっとね、たまによく友達とか知り合いとか、そう会社とかで言われるのは、考え込みすぎなのと、あとはつっか、結構大げさに捉えて、ちょっとした相手から言われた一言でも、いろいろ深読みしすぎて、それこそ喧嘩になることが多い。その会社の人とかと、この殴り合いとかじゃなくて、言い合いちょっとした小競り合い。小競り合いっていうか、ちょっとした言われただけで言い返す。たまにひどく言われた時はあるんだけど、それとは違うところで俺は怒ってるらしい。考え込みすぎて。結構、そういうところは似てるかな。考え込みすぎ。で、自分がパンクする頭がパンクして、で、きつくなって、精神的にね、病むことが多い。障害っていうのはないと思うんだけど、なんだろう。今30歳になって、そういういろんなことを知って、障害のね、ことを知って、特に両親が障害者だから、障害のこととかを、今までネットとか、で調べたりして、実際に福祉の人たちとかと話して、俺自身はないと思うんだけど、ちょっとね、他の一般の方たちとちょっと多分違うところはあると思う。みんなそれぞれ多分あると思うんだけど、ね、そのコンプレックスの性格とかさ、外見とか性格だったり、あると思うんだけど、俺の場合はちょっとね、生きづらい。人間関係とかが作るのが苦手かな。いつも同じところで失敗する。俺にも友達はいて、でも、違うな、他の一般、違うなとは思う。これが俺も障害者だから、そんな感じになるのかわかんないけど、人間関係を作るのが下手くそかな。俺は。もう、きつい。本当に。だから会社とかで、
会社とかでも人間関係うまくできないから一人でいたり、まあ友達はいる。友達はもう、まあ、いるけど、なんだろうな。本音をうまく本音を言ってるけど、うまく伝えれない時がたまにある。まあ友達はそれを分かってて、俺と付き合ってるって、そう話したんだよ、友達とかに。俺はこういうのが、性格があってとか言って、話したことが何度かあって、まあ友達はそれを受け入れてくれてて、まあありがたいと思うけど、まあ、なんか、ちょっとだけ生きづらさを感じる。この社会生活で、社会の中で、生きづらさをちょっと感じてます。はい。で、まあそんな感じの両親と僕の関係ですね。はい。で、今は、まあ最初冒頭に言った通り、今はその劣等感とか、その親に対しての不満とかは特にないです。はい。はい。特にないです。まあ産んでくれてありがとうって感じですね。はい。で、まあ、いろいろ話したけど、うーん、俺の本音っていうのはまあ、さ、ちょっとやっぱ生きづらいのかな、社会で。ちょっと努力しないと。まあ、誰とも同じなのかな。でも、生きづらさを感じてる部分は多少ある。なんかな。言葉では表せないんだけど、なんか、生きづらい。うーん。普通にまあ仕事ができるかできないのか、まあ、わからないけど、まあ俺は一般企業で普通に正社員として働いてて、まあ、今のところ差し支えなくって感じだけど、ちょっと、さっきも言ったように考え込むことが多いから、病むことが多いな。体調崩すことが多い。うん。その、精神面で。なんだろうな。生きづらいのはある。で、まあそんな感じですね。はい。僕の本音。障害者の両親から生まれた僕の本音は、まあ小さい頃まあ劣等感満載の子供でした。はい、僕はね。本音はね。で、大人になった今は、もうそういう劣等感はないんだけど、ちょっと生きづらさをね、感じてます。コミュニケーションに関して。ちょっと他の人とは違うな、みたいな。他の人が簡単にやってることを僕ができない。人間関係とかで。仕事は今のところ差し支えがないです。その仕事の内容、その作業とかでは、普通に、飲食店も経営してたから、まあそこは他の人よりも優秀なのかなと思うんだけど、その人間関係でいつも失敗します。はい。で、いつも失敗して、その仕事はできる、ちょっと自分で言うのもあれなんだけど、おこがましいんだけど、仕事はできるのに人間関係で失敗するから、結局はもう悪い方に見られてしまって、そういうのでいつも失敗してます。はい。なんか努力とかって解決できないなんかこう、ありますよ。なんか、解決できないものがなんかあって、俺の中で。うん。
それぐらいかな、今は。まあ30歳かな。はい。それが僕の本音です。はい。かな。まあ、あとは、まあ、いや、そんな感じか。で、今はね、まあ、頑張らないといけない時期ですね。まあ知ってる人は知ってると思うんだけど、まあ店が潰れて、僕が経営してた店潰れたりして、はい。頑張らないといけない時期に立たされてます。はい。人生、これからの人生が決まる時期に立たされてます。はい。そういう感じで今日は締めます。はい。ちなみにこの金の、なんていうかな、これ。この金は、偽物の金です。飾りの金なんで、盗みに来ないでください。はい。で、このばあちゃん家は、特に何もありません。盗むものはね、ガラクタしか置いてません。はい。盗むもんって言ったら、俺の、この壊れかけの、パソコンとか、テレビとかです。はい。なんで、まあ、そういう感じです。はい。まあ、頑張るしかないですね。まあ、いろいろあるんですけど。まあ、はい。ということで、まあね、いろいろあるんだけど、これだけ最後言わして。あのー俺大事にしてることがあって、7割で生活するようにしてる。気持ちとか体力とかをフルで生活しないようにしてる。7割の力を出し切るようにしてる。100% 出したら、毎日 100% 出してたら疲れるから、これおすすめだとおすすめします。皆さんにも。はい。この 100% の力生活しないで7割。まあ、大事な局面では 100% 出すけど、普段の生活、気持ち張ったり、もう人間関係とかでずっと気張ってるよりももう折り目つけて仕方ないと思って、いろいろね、今の俺のこの状況とかね、仕方ないと思ってもう7割で考えるようにしてたり、行動するようにしてる。これはマジでおすすめ。もう気持ちが楽になる、そっちの方が。まあ7割と言わず4割でやる時もあったり。もう今日はいいかと思って、もう諦めようと思って。もう、うまくいかない時はうまくいかないや、みたいな。やれる時にやろう、みたいな。感じで生活をするようにしてます。はい。まあちょっと気持ちは楽になります。マジで。マジでおすすめ。なんで、こんな長々と話して、多分これ編集しないと思うんで、僕は。もうめんどくさいんで、このまま多分 YouTube にアップします。はい。では、まあ、次回の動画、いつ上げるかわからないんですけど、まあ、また、動画上がった時は見てください。はい。ということで、今回はこの辺で失礼します。ネクスト号でした。バイバイ。